こんにちは。日本学術書道会の田村喜覧です。今日も単行者の前後百科から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、夏季星雲に暖かしです。夏季は花の匂い、星雲は青い空、また晴れた空を言い、ここでは後者を表します。花の花が晴れ渡った空の下、福育と匂う春爛漫の姿を表します。それでは今から夏季星雲に暖かしを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。